一新したユニオン空母ラングレーの登場です。今の私は戦闘はもちろん指導にも隙がありません。期待していてくださいね、指揮官。ふふ。ご本、こちら新しいラングレー、どうですか？前より洗練された感じがするでしょ。もっと厳しい指導を受ける準備はできていて。ふふ。指揮官、楽しみにしておいてくださいね。お帰りなさい。頑張っていますね。今日もこのラングレーが全身全霊であなたを補佐しますわよ。というわけで準備をしておいてください。じっとそんな目で見つめてきて、さてはラングレー先生に聞きたいことでもあるのですか？指揮官、真面目に。ルールを覚えるのは大事です。これらはすべて過去の教訓から得られたものですよ。苦しい時の神頼みより普段から念入りに準備を重ねることが大事ですよ、指揮官。艦隊の日々の精進のために指揮官は率先して手本になって、ってまたぼーっとしてたんですか。もう、もしかして指揮官は個人指導をしてほしいの？もしもし、海軍部。そうです。いつもの、誰かお分かりですよね。新しい宿題はもう指揮官に送りましたよ。ちゃんと期日通りにやってくださいね。うん、いい感じですね。指揮官、次も頑張るように。メールをメールボックスに置いたままではトラブルは永遠に解決しませんよ。出撃ご苦労様。ちょっとどこに行こうとしているのですか？レクチャーは始まったばかりですよ。委託組の子たちが戻ってきました。この前念押ししたこと覚えていてくれてるかしら。ふーん、そこそこですね。話を聞かない子たちは教育が必要ですね。よし、この勝利を次の班の教科書に追加して。指導方針が間違っていたというの。みんな、よく見といてください。いたずら好きな子たちね。もしかして、わざとラングレー先生を怒らせていません？お仕事の調子は？書類作業ばかりしないで、他のことのコミュニケーションも。まったく、教えなきゃならないことがまだまだ多いみたいですね。うんうん、今日はいい感じで仕上げていますね。どうですか？ラングレーの指導のおかげで上達していることにちゃんと気づいています？私とデート？って、何を言っているのですか？ダメですよ。学生は学生らしく。別に嫌ではありませんけど。ラングレー先生の関心を得たと言っても、これからも好き勝手できるとは思わないことですよ。まあ、二人っきりの時なら、ちょっとだけ、楽にしていてもいいですけど。いろいろ教えましたけど、指揮官にはまだまだ精進できるところが多いです。つまり、これからもこのラングレー先生が指導してあげます。期限は、ずっとで。
こういう日差しのいい日に海辺でゆっくりリラックスできるのは最高ですね。あ、指揮官、休むならここにスイカと冷えたドリンクがありますよ。暖かい日差し。ふぅ。指揮官、どこかいい場所でゆっくりとくつろぎません？適度な休息も大事ですよ。せっかくの休み時間ですし、勉強の話はまた後で。ふぅ、優しい風。海に入って泳いでみたい気分ね。別に、ラングレー先生は子供じゃありませんわよ。溺れないように気をつけてって言いたそうな顔をしていますが。この水着はラングレー先生が自分で選びました。私だって普段の印象を変えてみたいですよ。でも、大人っぽくてセクシーなのは似合いませんし。指揮官、あの辺りを一緒に泳いできません？普段疲れているからこそ、たまにはリラックスしませんとね。お？私のことなら心配しなくてもいいですよ。でも、そうですね。目を離せない子がここにいるかどうか、確かに気をつけないと。今度はラングレー先生、本当に怒りますよ。どこに行ってたのですか？先生として心配して当たり前でしょ。ラングレー先生の貴重な休暇を邪魔させないわ。お帰りなさい。ラングレー先生とお出かけ。そういうのは今日の仕事をこなしてからですよ。ラングレー先生の優しくて繊細な一面も見たいって？先生に向かって急に何を言い出すのですか？プライベートの時だけなら。ラングレー先生が厳しすぎるって？これは指揮官のことを思って厳しくしていますよ。まあ、気をつけますわ。よそ見せず、お仕事に集中しなさい。私を見てもダメです。もう。子供扱いしないよう言ったのに。先生にこんなことしてはダメ。先生として接してるときは。お帰りって、待ちなさい。うん。怪我はないようですね。これで大丈夫です。ふふ。指揮官、今ので勉強になりました。
アズールレーン。アズールレーン、6周年おめでとうございます。どうしたら女の子に喜んでもらえるのかも、いろいろ指揮官には教えないといけないようですね。プレゼントでラングレー先生の関心を得ようと？次はありませんよ。